はい、いつも動画見ていただいてありがとうございます。56歳おっちゃんのガレージライフ、今日も楽しんでます。それで最近ねコメントで私の例えば磨き方シリーズで一個も参考にならなかったわとか言ってコメントいただいたんですけど、ごめんなさい。私皆さんにこれがいいぞって言うて動画でなしに毎日遊んでる私の遊んでる動画をアップしてるだけなんで、それで本当に多分参考にならないかと思います。改めて、参考と思って見ていただいた人はにはお詫びを申し上げます。申し訳なかったです。てなわけで56歳のおっちゃんが楽しくガレージライフを楽しんでるという感じの動画ですので、皆さんご了解ください。それで今日は何をするかといったらこちらもらってきました。これパンダジャッキっていうんですかね。これも廃車になってもういらないって言って捨ててた車からいただいてきました。これで何をするかって言ったら今日ねこれをねちょっとこうなんていうの加工台を作ったりちょっと DIY してそれでバイクのジャッキに、変身させたいと思います。というわけで今日の56歳おっちゃんのガレージライフはこのジャッキをバイクジャッキに改造しますっていう動画です。どうぞご覧ください。今日もガレージライフ楽しみます。とりあえず後から塗装もしようかなと思ってるので、とりあえず中性洗剤でパパッと洗って、それから加工していきたいと思います。果たして今日は成功するか失敗するか全くわからないんですけど、ちょっとね溶接の練習兼ねてやろうかなとは思ってるんですけど、ちょっとずつ使ってたら溶接も上手になるかなと。っていうか全く綺麗になりませんこんな感じで
はい、今からサビ転換剤を塗っときます。はいどうも、動画最後まで見ていただいてありがとうございます。今日はこの廃材とそれと廃車に、なった車からもうスクラップに出すのをいただいてまいりました。それで、バイクジャッキを作りました。これね、結局縦置き横どしでもいけるし、それでKX80 さっきちょっと上げたんですけど、もう片手でくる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 回るので、これ400ぐらいだったらこれ片手で上がるかなと思いました。それでこのジャッキ自体は車を上げれる強度があるので、まあ問題はといえば私のこのうんこ持った溶接なんですけど、まあこれね、多分この溶接の反対側からもちゃんとこの熱が入ってる跡が入ったので、多分もう取れないとは思うんですけど、まあこんな感じで、今日は素人のおっちゃんガレージライフ、バイクジャッキを作ってみました。いかがでしたでしょうか。まあこのような動画ですけど、よかったらいいね高評価お願いします。それとまた明日もね、何か動画アップしますので、よろしければチャンネル登録していただいたらめちゃくちゃ嬉しいです。てなわけで、また明日の動画でお会いしましょう。56歳のおっちゃんのガレージライフでした。さようなら。ありがとうございました。おーす。